はい、皆さんこんにちは、レイナです。始まりました渋谷ストリートダンスウィーク2021ワークショップ、イエーイ。私のクラスはヒップホップなんですけど、皆さん初心者の方でも経験者の方でも誰でも楽しめるようなクラスになっているので、ぜひ挑戦してみてください。はい、皆さん、ではこれからレッスン始めるんですけど、今日はアシスタントの翔吾くんとノアちゃんもいるので、皆さん2人も見ながらレッスン受けてみてください。はい、では最初にね、アップから始めたいと思うので曲お願いします。ついてきてください。真似してリラックスして。 Yeah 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 I'll tell them how it is, yeah. Tryna get it now with no hesitation. Tryna get it now, I ain't got no patience. Tryna get it now, man, I'm tired of waiting. You ain't think I will, you must be mistaken. That's on God, I'ma get it right now. That's on God, I'ma get it right now. That's on God, I'ma get it right now. That's on God.I'ma get it right. I've been driven like I really went and stole me a whip. I don't even got no time, but a rollie it is. I've been scoring every time like no goalie isn't. I ain't really into going out, I'm lonely as when. I'm sitting back with amnesia. I swear I call when I need ya. I'm running low on my funds, I might just put it on Visa. I need to sell out arenas, I need to wear those Adidas. I swear I got on no stripes, it made me look like a zebra. Tryna get it now with no hesitation. Tryna get it now, I ain't got no patience. Tryna get it now, man, I'm tired of waiting. You ain't think I will, you must be mistaken. That's on God, I'ma get it right now. That's on God.ちょっと回せる人は回して、はい、That's on God, I'ma get it right now. RIP my chains, I just set up the truth. RIP my gang, I lay the rest in the booth. RIP my screwed up clique, they dodging the troops. RIP them hitters, we got much to do. Yeah, big sage on go. That's age on me, I season haters when they boss. Got chains on me, but it's different cause they gold.No drink on me, but the water had you gone. God said I'm now, ain't no need for waiting. You just hold me down, but the kind that's waiting. Reaching in my bag, if I start no backup. Running out of options, I think I need backup. That's on God, that's on my moms, that's on the Lord. I put a stack on the boards, he got me four on the Forbes.I was racing on the board. I was racing and I'm gone, gone, gone. That's on God. Tryna get it now with no hesitation. Tryna get it now, I ain't got no patience. Tryna get it now, man, I'm tired of waiting. You ain't think I will, you must be mistaken. That's on God. こういう感じで。I'ma get it right now. That's on God. 横に。I'ma get it right now. That's on God. 楽しんで。I'ma get it right now.That's on God, I'ma get it right now. Check. Hey, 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 はい、今ねこう軽くみんなに踊ってもらったんですけど、このねジャンルを初めて受ける人もいますし、きっとダンスを初めてやってくれる人もいると思うんですけど、こんな感じで基本的には体をリラックスしてやることがコツなので、何事もこう全部体力んだりせずに、とにかく動かしてみる、とにかくちょっと横にずれてみるとか、ちょっと下に行ってみるとか、そういう感覚からでいいので、ぜひ気軽にね挑戦してみてください。はい、それでは体もねリラックスできたということで、ここから振り付けを教えたいと思います。はい、ではゆっくり進めるので、この分かんなくなったら逆、はい、戻してみたりとかストップさせてみたりして、自分のペースでやってみてください。 OK?
はい、では進めます。最初、足踏みからスタートするんですけど、右足から右、左、右、左、右、左、このステップ今日すごくたくさん出てくるので覚えておいてください。これは、ベースとしてはまずアップ、アップ、アップ、その場でアップ、アップ、アップ、アップで、この踏んだと同時に足をずらします。はい、ずらす、つま先の位置を見てもらうと分かるんだけど、つま先が外に、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、はい、で、まずこれ右足から入るんですけど、最初手前にこうやって組んでもらって1、2、3、カーカーカー、はい、やってることはこのままなんだけど1、2、3、チーチーチー、ここでヘッドダウンって言ってるので頭をこう下げる感じで潜るイメージ、うん、ワンダウン、ズーン来たら肩を左肩上にしながらワンツー、はい、これがワンツースリーチャーチャーチャー、来たら次 What you say って言ってから What you say、 はい、来たら次チャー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 、はい、これは手を今この状態から頭をこうなぞる感じ、ジュンジュン、2回ずつ1、2、3、4、そうそう、これが、What you say 来たら1、2、3、4で、この時の足がこうパカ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 ってやるとよりかっこいいです。で、このノリで1、2、3、4、はいはい、2回、2回で全部で4回やります。これがもう一回頭からいくと5、6、せーの、ヘッダウン、チチチ、What you say? エン、チャチャチャ、チャチャチャ、はい、はい、左足ステップしてからだね。1、2、3、チャチャチャ、来たら What you say? エン、で、左足をこっちに出してチチチ、チチチ、来たらブン、イエイエイで、ブン、来たらイエイエイ、ステップ、はい、ここまで。ブン、イエーイエーって言ってるから、左手をまずお腹の横に置いてグーパンチ前、したらブンで左に重心めっちゃ寄ります。ブン、したらイエーイイエーエン、はい、これがまずワンセットです。もう一回頭からいくと5、6、せーの、ヘッダウン、カカカ、 What you say? エン、カカカカカカ、ブン、イエーイエーエン、はいはい、いいね。で、この時にこうちっちゃくこうやっていくよりもボンで深く大きくいった方がかっこよくできるから、ボン、イエーイエーやってみてください、はい、もう一回いきましょう。5、6、せーの、ヘッドダウン、チチチ、 What you say? エナカカ、ボン、イエーイエーエン、はいはい、いいですね。来たらもう一回、同じ足です。右足から二度足になっちゃうんだけど、今右最後に踏みました。そしたらもう一回ブンブンブン、カカカ、はい、ここまでは一緒です。で、その時にさっきまでは手ここに組んでたんだけど、ここにしまいます。横に添える感じ、ブンカカ、チチチ、来たら次、ワッチセイの時にカカ、ここはプッシュします。1回目はワッチセイ、2回目違うこと言ってるので、ここは手をプッシュ、はい、これが1、2、3、カーカーカープッシュ、 OK、 5、6、せーの、1、2、3、カーカーカー、ブンブン、来たら次また左足をステップしてから、次はパキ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 、はいはい、この手はここに置いたまま足をこうインに入れます。こうパカパカさせる、チャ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 、さあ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 、はい、で、これのやり方は、まあ、まずこう真ん中でこの感覚だけ、膝のこの緩くさせる感じだけ覚えておいてもらって、あとは左に重心寄ったり右に重心寄ったりして、こう今自然と足が浮くと思うんだけど、その感覚でそのまま一緒にゆらゆらさせる感じでやってみてください。はい、もう一回2回目のブンブンからいきます。5、6、せーの、1、2、3、肩アップ、プッシュ、エン、カカカカカカ、来たらさっき1回目ってやったやつと同じでブン、イエーイエーエン、はい、 OK ですか。
もう一回いきます。2個目のここからいきましょう。5、6、せーの、1、2、3、チャチャチャ、プッシュ、エンカカブン、イエーイエーイ、 OK。 これが2個、同じあの感覚で同じテンション感でやってほしいので、2回繰り返して頭からやってみましょう。はい、いきます。5、6、せーの、1、2、3、カカカ、 What you say? And boom boom boom, yeah yeah. And a 1, 2, 3, カカカ、 Push you, and a ha ha boom, yeah yeah. And はいはい、いいですね。もう一回いきます。いくよ。5、6、せーの、 Head down, チチチ、 What you say? And a ジュンカジュンカ、ボン、イエーイエーエーナ、ボン、エーン、チチチ、プッシュ、エーハ、ハ、ボン、イエーイエー。はいはい。来たら、ちょっとだけ進みます。ボン、イエーイエーエーン、右足踏みました。そしたら次、次のノリがずっと左に乗るんですけど、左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 、4回乗ります。で、この時に少し首とかも、こっちに左に、この感覚で、この時につま先、左足のつま先見てもらうと分かるんだけど、少しこれも左にずれる、ツー、スリー、フォーでリラックスさせて、ジュン、パ、ジュン、パ、はいはい。で、最後の手がここまで来てます。ブン、イエーイエー、右足で終わってます。そしたら次、ワン、このまま手キープで、ツーで、ツー、あ、手だ、手だけ、ツー、来たら見る、横、はい、これ4回あるんだけど、まず最初は何もしないです。このままワン、来たら次、手をこう上、何か物を投げる感覚でボン、手だけ、はい、ワン、来たら投げる、来たらそれを見る、横、はい、ここも What you say? って言ってるので、なんかちょっとこう問いかけてる感じで傾けるんです。これがワン、ツー、スリー、フォー、はいはい、これがブン、イエーイエーイエーン、来たらワン、ツー、スリー、フォー、はい、この手はパンってやったらここに戻してきて、ブン、ツー、あ、間違えた、ブン、ツー、スリー、フォーで、ここに右手はキープしたまま、うん、ワン、ツー、スリー、フォー、はいはいはい、いいね。もう一回ここからいきます。5、6、7、and boom, yeah, yeah, and 1, 2, 3, 4。 来たら次、ドギーって言って、さっきアップでもやったこの動きがあるんだけど、まあ、これさっきね、あのサクッとやっちゃったから説明すると、こう胸を回す動きなんだけど、 1, and 2, and 3, and 4。 最初はやり方としてはこう、 andここでステップだけ踏みます。で、重心移動、この感覚来たらちょっと角度をつけて、エンエンエン、さわさわさわ、エンエン、じゃあ次ちょっと胸を入れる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 、難しいね、ちょっと頑張って真似してみてください。え、じゃあ自然と手を添える、エン、あ、ズン、は、ブン、は、ボン、ハ、ボン、ハ。で、これが意識してほしいのが、手がメインじゃないので、こういう風に手だけでやらないように。最初は足、ステップ踏みます。重心移動、楽な感じで。こう手もこういう風に振った感じでやると、いや、入りやすいかも。で、ここで角度がついてきたら、胸を少し入れる。エン、エン、エン。で、最後にこうちょっと手をおまけとしてつける。さあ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 、その感覚、はい、その順番でやってみてください、はい、これがブン、イエーイエーエン、ワン、ツー、スリー、フォー、来たら次、左足から今やったドギーをやります。ワン、エン、ツー、エン、来たら左ステップしてから、イエーイエーエン、はいはい、まずここまで。これ今正面でやったんだけど、これはちょっと応用編で1回転しながらやります。まず左足を
右前にステップ、この辺ステップしながら1 and 2 and 3 yeah yeah and で、これ最後のやつは手を背中の後ろぐらいでこういう風に振る、はいはい、こういう感じで、それをやりながら右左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 、これは膝を閉じてこう膝を見てたら分かるかもしれないけど、こう U の字描いてる感じでジュンジュンジュン、これがちょっとこう開くとかっこ悪いから、ここ閉じて膝も閉じて、ちょっとそうだね、膝落としてブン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 、これはちっちゃい動きだからあんまり大きくやろうとしなくて大丈夫です。はい、それがブンブンブン、いや来たら次左足から1 and 2 and 3 yeah yeah and、 はいはい、 OK かな。じゃあここまでゆっくり頭からやってみましょう。はい、いきます。5 6せーの1 2 3、 cha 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 what you say and ka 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 boom yeah yeah and a boom cha chaチチチプッシュエナカカブンイエイエイ、先のワンツースリーフォーエンファイブエンシックスエンセブンエイト、はいはい、いいですね。どうでしょう、できたかなみんな。ちょっとね、初めての人は難しいかもしれないんだけど、挑戦することも大事なことなので、ぜひチャレンジしてみてください。はい、もう一回ちょっとやってみよう。 OK? 今日は5 6、せーの and 1 2 3、 cha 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 what you say and a boom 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 yeah yeah and a 1 2 3、 ka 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 push and a cha cha boom yeah yeah and 1 2 3 4 and 5and 6 and 7 a a n、 はいはい、 OK? で、この後なんですけど、この後もう一回最初にやったこれと同じ歌が入ってくるので、それをもう一回同じことの繰り返しをしたいと思います。これがブン、1 and 2 and 3 and 4 and 来たら、今右足で終わったんだけど、もう一回右足からスタートして 1 2 3、カカカ What you say and カカカカカカブンイエーイイエーイで、2回目はここでストップします。ブンブンイエーイイエーイで、ここで終わり。はい、 OK? これがドギーからいきましょう。5 6せーの1 and 2 and 3 イエーイイエーイ and 1 and 2 キキキ What you say and a cha chaブン、1、2、はい、これは次のね、振りにつなげたいので、1、2、3で止めてください。はい、じゃあここまでがちょっと前半なので、頭から1回通してみましょう。 OK? いきます。5 6、せーの and 1、2、3、 カカカ What you say and a cha cha ブン、yeah yeah and a boom カカチチチプッシュエナハハブンイエイエイエンワンツースリーフォーファイブエンシックスエンセブンエイトエンワンエンツーキキキワッチューセイチャチャブンイエイエイ、はいはいはい、どうだろう、できたかな、大丈夫かな。ちょっとテンポアップしてみようかな。少しテンポアップして曲に合わせてやっていきたいと思います。いくよ。5 6、せーの and a 1 2 3、 カカカ What you say and a ジュンジュンブン yeah yeah and a 1 2 3、 カカカ Push and ha ha ブン yeah yeah and 1 2 3、4 and 5 and 6 and 7 8 and 1 and 2 チチチ What you say? カッカッブン Yeah yeah! あー、いいですね。 Good job! よくできました。
はい、何かここまでね、分かんないところあったら、あの一回巻き戻しして、もう一回確認したりして有効に使ってみてください。はい、でここまでのポイントとしては、まず最初、これがあのアップなので、こう行かないでほしいのは、こう下にダウンしないでほしいかな。アップ、アップ、上、上、上で、その中にこうダウンしたりとか肩入れたりとかしてるので、基本はアップ。ワン、ツー、スリー、カーカーカー、ワン、ツー、スリー。で、これも、こういう動きなんだけど、気持ちとしては上に行きたい気持ちで、ワン、上、上。そう、だからこの顔もちょっと上に行く感じ。ワン、ツー、スリー、フォー。来たらここで一気に下、下。ボン、ボン、エン。はい、で、もう一回、ジュン、ツー、スリー、カーカーカー、プッシュ、エン、ハ、ハ、ダウン、ボン、ボン。で、ここは、絶対に左、ツー、スリー。だから自分でこう左乗ってますよっていうのを見せるぐらい思いっきし、こんくらい行ってください。で、これが、ワン、ツー、スリー、フォー、エン、ファイブ、エン、シックス、エン、セブン、エイト、エナ、ワン、ツー、スリー、カーカーカー、ワッチュー、セイ、カー、カー、ブーン、カー。この後ちょっと簡単なので、ちょびっとだけ進んでいいですか。ブン、イエーイエーって来たら、次右足からダウンダウンするんだけど、ここから右足からまず手はこのままキープ、ワン、来たらツー、スリー、フォー、来たら後ろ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 、はいはい、これダウンを前行って後ろ行ってっていうだけなので、すごい簡単なんですけど、こういつものこういうダウンとは違って、こう溜めるダウンなんで、グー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 、後ろブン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 、はい、なので結構時間もたっぷりあるので、その分深く腰も下げて膝も曲げてやってみてください。はい、これがブン、イエーイエーってきたら、ここからワン、ツー、スリー、4 5 6 7 8。 来たら次、円でちょっとこう手をこう神様にお願い事してる感覚で、こうこういう感じ、円来たら1円2円3円4、はい、これが1円2円3円4、徐々に下げていきます。で、足は2 3 4、5、6、7、8、円でまず準備して、1、2、3、4、はい、で最後の足だけ右出してください。 OK、 これが右足からもう一回いくと、ブン、イエーイエー、来たら1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、できたかな。で、今次右手が後ろにいるんだけど、この手を捨てる、来たら顔左向く、来たら右手をこう手首をこう回しながら、これなんかこう料理してる感じ、なんか作ってるイメージで、これを 1、2、3、4 やりながら、右足からパッパッタパッタパッタ、はいはい、とりあえずここまでにしましょう。これが1、2、3、4、来たら N5N6N7N8、はい、この時にこう角度をちょっとつけるとよりかっこいい。この足はさっきこれやってたのと全く同じ、このパタパタを足を閉じて、この場で1、2、3、4ってやってる感じです。はい、 OK かな。じゃあここからやってみようか。いくよ、5、6、7、8、ブン、イエーイエーイ、エン、ワン、ダウン、深く溜める、ジュン、ツー、スリー、フォー、エン、ワン、エン、ツー、エン、スリー、エン、フォー、エン、ファイブ、エン、シックス、エン、セブン、エイ、エイト、はいはい、できたかな。こんな感じです。もう一回やってみようか。ブン、イエーイエーイ、いくよ、ファイブ、シックス、7、イエーイ、イエーイ、1、2、3、4、5、6、7、8、and 1、and 2、
and 3 and 4 and 5 and 6 7 8 8と、はいはいはい、いいですね。素晴らしいです。じゃあここまでちょっと頭からねカウントでゆっくりつなげてみましょう。いくよ、5 6せーの and 1 2 3カカカ What you say and I ha haBoom, yeah, yeah, and a boom, two, three, ka, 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 push, and ha, ha, boom, yeah, yeah, and one, negative, yoko, and five, and six, and seven, eight, and one, two, three, ka, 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 what you say, five, six, seven, yeah, yeah, さっきの one, two, three, four,5 6 7 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 7 and 8と、はいはい、大丈夫かな、できたかな。これがこのカウントのペースなのでちょっとテンポアップして曲のペースでやってみます。いくよ、この曲のペースで1回やったら曲を流してやりたいと思います。いきます、5Six, say, and a one, two, kick, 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 what you say, and a ha, ha, boom, yeah, yeah, and a one, two, three, ka, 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 push, and five, six, seven, eight, eight, and one, two, three, four, and five, and six, and seven, eight, oh, and one, two, three, ka, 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 what you say, cha, cha,Boom, yeah, yeah, down. One, two, 深く four, five, six, seven, eight, and one, and two, and three, and four, and five, and six, seven, eight, eight, down. はいはい。OK! ではちょっと曲で流してやってみるので、一回見ててください。じゃあ見ててください。I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, yeah.I've been moving, it's a race now. Yeah, they ain't moving at my pace now. Yeah, swear that I just closed the case now. Yeah, I've been working, need a raise. Need my space now, they in their place now. Yay! こんな感じです。では皆さんも一緒に、まずはね、マーキングでいいし、完璧にやろうとしなくてもいいので、体を動かしてみる感じでやってみてください。じゃあもう一回お願いします。I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, yeah.I've been moving, it's a race now. Yeah, they ain't moving at my pace now. Yeah, swear that I just closed the case now. Yeah, I've been working, need a raise. Need my space now, they in their place now. どうでしょうか。こんな感じです。ちょっと難しくてびっくりした方も何人かいらっしゃると思うんですけど、この後ね、たくさん練習する時間あるので、焦らず安心しながらやってほしいです。はい。もう一回曲流すので、もう一回練習してみましょう。はい。I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God,
tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say. Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, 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 I've been moving, it's a race now. Yeah, they ain't moving at my pace now. Yeah, swear that I just closed a case now. Yeah, I've been working, need a raise. Need my space now, they in their place now. では一回ちょっとお水飲んで休憩しましょう。はい、それでは皆さんお帰りなさいませということで、今ねお水をね皆さん飲んでちょっと一休憩したと思うんですけど、今日の振りはここまでにしたいと思います。イエーイ。なのでここからあと30分ぐらいは、もっと細かくねゆっくり分けながら説明していきたいと思います。そしたら頭からゆっくり確認していきましょう。ちょっと待ってくださいね、マスクをちょっと調整します。はい、そしたらまず頭からこの動きから説明すると、これは最初に言ったようにアップアップアップなので、これがこう力入りすぎるとこうどうしてもできなくなっちゃうんだけど、これって意外とこうリラックスして本当に体の力を抜いてやると結構簡単にできます。なので最初こうやってたくさん大きく膝ここまで上げようとすると、私でもこう間に合わなくなってこう体に力が入っちゃうので、最初は本当に自分が歩いてる感覚でもうこの辺だけでいいので、こういう感じでやってみてください。でこれがもし慣れてきたらちょっとこういう風に大きく動かしてみるとか、ちょっと少し足上げてみるみたいな感じの方が入りやすいと思うので、最初からこんな足を上げなくても大丈夫です。最初はこの辺でパッタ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 、うん、これだけ覚えておいてください。はい、そしたら最初ヘッドダウンで、これは横から見るとこういう感じでこういう風に頭から下がります。これがシュンっていくんじゃなくて頭からこうウェーブする感じでヒュン、こういう感じ、そうそう、うん、横から見るとヘッダウン、こんな感じ。はい、OK。正面から見ると、せーの、ヘッダウン。来たら肩をチーチーチー。これは左肩を上、上、上。でそれと同時にこれだけだと変だから、右も下げる、下げる。両肩動かして、ブン、ブン。はい、これをやりながら、ヘッダウン、チーチーチー。来たら、What you say?でこの時に手がピシャってなってるとすっごいもったいないから、手先をきれいに、こういう感じ、はい、鏡で見た時に自分の形がきれいになってるのかを確認しながら、はい、OK。 そしたら次ここからブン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 、これはまあ撫でる感じもそうなんだけど、こうくぐるイメージもできるかな。こういうふうにこう何か棒があると思って2回くぐるくぐる、こことここに棒があったとして1、2、3、4、うん、でそれと同時に上をちょっと強くしてもらうと、ジュン、エン、ジュン、エン、オッケー。そしたら次にブンで左に一気に寄ります。ジュン、イエー、イエー、エン、オッケー。これがワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン。これコツは左肩をすごい落とすってイメージするとブンってこうやっていくから、勝手に最初はそのイメージでブン、イエーイ、そうそう、一発目だけ強くすればあとはちっちゃくてもいいから、大きくちっちゃくちっちゃくみたいな感じ、うん、OK。 もう一回頭からゆっくりいきます。ファイブ、シックス、せーの、ヘッダウン、チーチーチー、 What you say、 くぐるくぐる、ジュン、イエーイ、イエー。でこの時に顔とかもこのままで真面目にやるよりかはもうぐちゃって崩した方がフン、イエイエ、かっこよくできるので、ここの顔の形を、あ、顔の向きを見てもらうと分かるんだけど、これが正面でこうやっていくっていうよりはちょっと顎上げてこうおっとっとってこう何重心崩しちゃったみたいな感覚の方が近いです。はい、なのでそういう風にやってみてください。フン、イエイエ、来たらもう一回同じことの繰り返し、ワン、ツー、スリー、カーカーカー、プッシュ、来たら、ワン、これがね難しい人もしかしたらいるかもしれないんだけど、これは最初はさっき言ったようにこういうふうにまず
重心を自分がどこまで動かせるのか確認してもらって、私ここまでいけるなっていうのを確認したら、次この足を中にパッタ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 、さあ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 、さあで手をつける感じです。はい、これがチッチッチプッシュ、ワンツー、来たらさっきと一緒でボンホール、ジュンジュン、はい、OK かな。もう一回ここまで頭からいきます。ファイシス、せーの、ワンツースリー、カカカ、What you say、ワンツースリー、フォー、ワンツースリー、カカカ、プッシュ、ファイ、ごめん間違えた、セブン、ナー、エイ、はいはい、ごめんなさい。ここプッシュしたらパカパカパカです。来たら進みます、ジュンジュン、来たら次、まずこの左手とグーはキープしたまま、ワン、ツー、スリー、フォー、さっき言ったように必ず左にアクセントいく感じで、ツー、なんでこれよりも右はいかないです、このムーブでは。このムーブでは左メインだと思ってていいので、こうイメージとしては当てるんだけど、それプラスこう円を描いてる感じ、左側の円を描いてる感じで、ワン、ツー、スリー、さあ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 、ファイ、シックス、セブン、エイ。でこの時にこう重心が前に行きすぎるとやりづらいので、ちょっと気持ち後ろに寄っかかるくらいの方が楽にできるので、その辺でこうやってやってみてください。そうするとかっこよく見える、より。ここでやるとこう真面目な感じに見えるんだけど、ちょっとでも一緒にやるとこう堂々としてるように見えるから、その感覚でやってみてください。 OK、 これが今手がここにいます。そしたらワン、投げる、見るか、 OK、 来たらこの後ドギー、左足からワン、エン、ツー、エン、スリー、エン。これが一回前から目線を外すと結構混乱しちゃうと思うから、あらかじめ自分が置きたい位置に足を決めとくといいと思います。これが投げました。そしたらまず自分ここに置きます。ステップ、来たらこの右足は今ステップした左足に添えるというか寄せる感じで当てる、はい、来たら次この辺、右、今こういう風に背中見てて、右斜め前こっちの方にボン踏みます。来たらまた揃える、来たら最後後ろ揃える、ボン、イエーイイエーイっていう感じです。ワン、エン、ツー、エン、スリー、イエーイ。なんですけど今私が言ったやつでもいいし、自分のやり方で進みたい方向に全然ずらしてもらっていいので、基本こう一個踏んだらそこに添える、寄せるみたいな感覚でやってください。これ全部そう、こういう感じでできるとどこの方向にも行けるので、これがたとえ左に行ったとしても右に行ったとしても必ず開く閉じる、開く閉じる、この感覚。だからぶっちゃけどこでもいいです、踏むのは。今私はここですって説明したんだけど、自分もっとこっちに行きたかったらそれでも全然構わないので、自分のペースでやってみてください、はい、これが1,2,3,4、来たら5,6,7,8、はい、今ここで結構開く開くっていう動きだったんで、ここは閉じる、コンパクトに閉じる動きにしたいと思います。はい、 OK かな。もう一回いきます。ここから5,6、せーの、1,2,3,4,5,6,7,8、で今右足で終わったらまたここからスタート、せーの、1,2,3、カカカ、 What you say、 And ta ta boom、 Yeah yeah、 はい、っていう感じです。ここまでが半分なので、もう一回頭から今のをちょっと難しいかもしれないけど挑戦してやってみてください。 OK、 いきます。5,6、せーの、1,2,3, カカカ、What you say、くぐる、くぐる、
Boom, yeah, yeah. And one, and two, ka ka ka, push you, and a paka, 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 boom, yeah, yeah. 間違えたぜ。One, two, three, 横、oh, and five, and six, and seven, eight. はい、はい、そんな感じです。来たら、ここから後半の解説していきます。ブンブン、エンチャチャ、チリリ、キャキャキャ、エンチチチチ、ブン、イェイイェイまで来ました。そしたら、ここから、これすぐ簡単なんだけど、ダウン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 、もう4回前と後ろ4回いきます。ここから、ワン、ツー、スリー、フォー、エンファイ、シクス、セブン、エイ、はい。この時に、まあ、いつものダウンはこういう風に、みんながよく見るのはこういうやつとか、まあ、その場でこういうのが多いと思うんですけど、これはこうまず手から説明するとこういう風に前にちょっと出してから戻すみたいな感覚。ワン、そうそう、ツー、スリー、フォー、はいはい、こうやってできるというかっこいいかな。ここはこのお腹のここで平面上でやるっていうよりもちょっと気持ちすくってるイメージ。ちょっとあれですね、土壌すくいにもちょっと似てるかもしれませんね。その感覚でこうグーでツー、スリー、そう。土壌すくいは立ってかもしれないんだけど、これは肘をこう張って横にしてジュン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 、はい。で必ずこう今右左って当たり前のようにこう踏んでると思うんですけど、それと同時に体もこう横に斜めにできるといいと思います。 OK、はい、っていう感じです。これがブン、イエイイエイ、来たらここからせーの、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、エイ、そうそうそう、オッケー。そしたら次ここから円で円、ワン、円、ツー、円、スリー、円、フォー、はい。これは、まあ、さっき手は説明したんだけど、体は後ろ後ろ、後ろ、後ろ、そんな感じ。ジュン、ジュン、ジュン、ジュン。これだったらね、いつでも練習できると思うから、こういう風に。バタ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 。はいはい。お腹が伸びる感覚を覚えてもらって。ワン、エン、ツー、スリー、エン、フォー。はい、OK。で、この時に、手がこうシュワってなるとすごいもったいないので、これも綺麗に、爪先まで綺麗に保って。One and two and three and four。来たらこの右手をボンは払います、はい。この時にこれもちっちゃいとすごいもったいないから大きくボンボン。来たら Hey って言ってるのでそこでボン顔向く。さ、そしたら最後 seven eight。はい。これはコツとしてはそうだね、手首はさっき言った通りなんだけど、多分この体の動かし方がこう慣れてないから難しいと思うんだけど、正面から見るとこういう感じで、まず体のここの向きが右左右左、こういう風にジュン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 、はい、こういう風に角度を変えてやります。さっきはこの時はこう正面でやってたからここは特に動かさなかったんだけど、次はここをちょっとねじる感覚でこういう風にやるとかっこよくできるのでやってみてください。でこれと同時にジュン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 、はい、これだね。これがすごい難しいと思うんだけど、まずパカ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 、これだけやって、これにさっきのエナワン、ツー、スリー、フォー、ファイ、シックス、セブン、エイ、手は適当に振る感じでブラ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 、ズン、ツー、スリー、フォー、はい、って感じで、それをちょっと横向いてやってもらうんだけど、ブン、ヘイ、ヘイで閉じました。そしたらここから、エン、ファイ、シクス、セブン、エイ。はいはい。ジュン、ジュン、ジュン、ジュン。うん。だね。そう。っていう感じです。なので、まぁ、あ、ちょっと横向いてるから見づらいかもしれないんだけど、自分の中でこうやって角度ついてるなっていう感覚があれば正解なので、それ調整してみてください。OK でしょうか。はい。では、そうだね、後半やろうかな。ブン、イエーイエーの後からいきます。
five, six, and seven. Yeah, yeah, and down, down, scoot, scoot, 後ろ. Two, two, three, four, and one, and two, and three, and four, and five, and six, seven, and eight.ここの、ね、ポイントもう一つあるわ。ここ右肘を張ってください。こうやって下げるとすごいもったいないです。上げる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 。そう、ここちょっとね筋肉ね張るんだけど、それがいいので、ここちょっとわざと上げて頑張ってやってみてください。 OK、はい、結構私の振りはこう脇のここの下を意識してやってほしい部分がたくさんあって、こう脇を閉じるのか開くのか、この時もこうやってちっちゃくやるのかとか、ここの感覚を自分で掴んでやってほしいです。例えばこことかもこういう風にはやらないで、こう脇締めてブンブン。結構私3人含めてこう自然とやってるかもしれないので、みんな見つけたらそれちょっと、あ、こここうやってやってんだなっていうのを、うん、見つけて自分でちょっと調整してみて、まあここと基本ここもこういう風に脇開けないで、ここは脇締めてジュンジュン、うん、ってやってたり、この後も脇締めてチチチチチチブンイエイエイとか、ここは、ここね、ここはね、ここちょっと開けてやってほしいです。これ逆にこうやってやるとすごいちっちゃい動きになっちゃうので、ここはちょっと大きいこうルーズな感じでやってほしいので、こう脇の下の感覚を開けて1、2、3、4。そのために今ここ置いてるので、そういう感じでやってみて、そしたらこの後エンジンエンブンイエイイエイエンワンエンジュージージージー What you say? キャキャブンイエイイエイブンブン。まあここはすくう感じ、手はすくう感じで意識してやってほしいのと、ここはね、こうなんて言うんだろう、こうここのラインを自分で意識しながらこうなぞるなぞるなぞるみたいな感じで、こう画面で見た時に分かると思うんだけど、こういう風な絵になってると思うんで、その感覚を自分でそうそうそう捉えてやってみて、 そのためにこの指先をきれいにしてって言ったので、例えばこれがぐしゃってなるとちょっとぼやける感じになっちゃうから、こうピンってして1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8、はい、っていう感じです。なのでその辺もちょっと意識しながらやってみてください。でちょっと頭から、カウントで2回やったら音でいきます。いくよ、5 6、せーの and 1Two, three, ka, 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 what you say? And a one, two, three, yeah, yeah, and a one, two, three, ka, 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 push, five, six, seven, eight, oh, and one, two, three, four, and five, and six, and seven, eight, oh, and one, two, three, ka, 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 what you say? Cha, cha.Boom, yeah, yeah, down, one, two, three, four, five, six, seven, eight, down, one, and two, and three, and four, and five, and six, seven, eight, eight, はいはい、っていう感じです。大丈夫かな？ちょっと今、意識したことを、言われたことを意識するだけでも、その成長につながるので、意識するだけでもいいので、ちょっと次カウントでやるときは、もう一回ちょっと自分で頭の中で考えながら踊ってみてください。いきます、5 6せーの and 1 2 3 cha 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 what you say cha cha boom yeah yeah and 1 2 3 ka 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 push and ha ha boom yeah yeah 1 2 3 4 and 5 and 6Say yeah yeah and one and two ji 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 what you say ka ka boom yeah yeah down one two three four five six seven eight down one two three four and five and six
7, 8. はいはいはい。いくよ。5, 6, 7. I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, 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 I've been moving, it's a race now. Yeah. They ain't moving at my pace now, yeah. Swear that I just closed the case now, yeah. I've been working, need a raise. In my space now, they in their place now. どうでしょうか、できたかな。はい、そんな感じでこう一個一個、こう前半はねバーって流しちゃったんだけど、後半言ったことがこの振りですごい大事なことになってくるので、それを意識しながら曲でやると早くて追いつかないと思うんだけど、まあ、コツとしてはまず1個だけレイナに言われたことを意識、完璧にできるまでしようっていうのをコツコツ踏んでいくことが大事です。全部今言った10個くらいのことをいっぺんにやろうとすると全部が中途半端になって全部ができなくなっちゃうので、まず1個からでもいいので、まあ、できる人は2個3個意識しながら1個ずつ、じゃあ私今これできたから、じゃあ次はこれをやってみようとか、そういうふうにコツコツやってみてください。Okay、それがもう重なって重なって重なって最終的にもう自分の中で理想のダンスができると思うので、そういう感じで焦らずやってみてください。はい、ではもう一回曲お願いします。I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, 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 I've been moving, it's a race now. Yeah.They ain't moving at my pace now, yeah. Swear that I just closed the case now, yeah. I've been working, need a raise. In my space now, they in their place now. どうかな？今何個できましたでしょうか？自分の意識したこと。それを、まあ、今こういうふうに面と向かってやってるので、このレッスンが終わった後とかにノートにメモして、こう箇条書きにするなりしてやると、すごく分かりやすいし、こう、なんて言うんでしょう、効率よく練習できると思うので、そういう練習の仕方もいいと思います。はい、あとは、経験者の皆さん、ダンス経験者の皆さんでヒップホップやったことある皆さんは、今度は、まあ、形は今すごい細かく教えたんだけど、このディテール、こうグルーヴ感とか、あと何だろうな、一曲のこの振りの流れとか、そういうところに意識を置いてやってみてほしいです。例えばそのグルーヴっていうのは、なんかこう、まあ、振りとしてはこういうのがありますだけど、まあ、それは私が、教えてるベースなだけなので、そこにこう自分のスパイスを入れて自分の個性を入れてほしい。例えばこれもブンブンチャチャチャだったら、普通に最初こういう動きではあるけど、こう自分の中で手をつけてもいいし、表情をやってもいいし、そういうことを入れてみたりとか、このドギーも人それぞれみんな体格も違うし、やり方も違うから、それぞれの個性が出ると思う。だからそこのグルーヴ感を自分の中で考えて、これがこうちっちゃくやるのももちろんいいと思うし、大きくやるのもすごいいいと思うし、これをなんか緩くやるのもかっこいいと思うし、まあ、私は今こういう風にやってっていう、こう最低限のベースを教えたので、そこになんか自分でこうかっこよさを見つけられると、さらに、まあ、例えば顔とかもこっち見るとかでもいいし、こうやってこの辺でやってもいいし、逆にとかでもいいし、なんかそれは自由にやってほしい。それがダンスだし、そういう個性を出せるのがダンスのいいところであるので、なんかみんなもこう、まあ、ダンス経験者とかヒップホップ経験者のこのジャンルに慣れてる方は、そういう風な練習も してみてください。これとか、あとはこのダウンも
簡単な人はじゃあどういう風にどこからこうすくえばこうグルーブが出るかなとかそういうのも意識してみるといいです。もちろんこういう風に今手はこうやってやってって言ったんだけど、それにこうかそれが軽いとどうしてもサクサクサクってなっちゃうね。でもこのヒップホップってこう重たくて重心低くするのが醍醐味だから、こううんうんうん、もうどうにかしてこう重たく見せる。よく私が質問されるのは、どういうふうにしたらそんな重たく見せられるんですかって言われるんだけど、とにかくまあ確かにベタ足とかそういう目に見えることはやってるかもしれないんだけど、一番はこの体の中でインナーマッスルでこうってやってるので、そういう感じで、まあ、形はこうでベタ足で左右なんだけど、この中でこう例えばだけど一個踏んだ時にここでちょっと少しこう横揺れ、うんうん、とかやるとさらに重たくなったり見えます。これは本当にマニアックなので、結構まあダンスを、ね、何年もやってる人とかそういう経験者の人が参考になるかと思うんだけど、そういう風にこの段1個でもかっこよく見せれるような、はい、ダンサーになってほしいです。ここもふうふうふう、でさっき言ったその2つ目に言った1曲のテンション感っていうのは、例えばだけどワンツーチャチャチャ、ここはまあちょっと楽しい感じ、イエーイエナデジャンチチチチチチエナハハ、うん、ここからちょっとテンション感覚変える、ヘイヘイエンアアイエイエイ、でもう一回戻るみたいな、チャララチャチャチャヘイヘイヘイ、でここからまた変えて、なんか重たい雰囲気というかなんか深い雰囲気、ヘイヘイヘイエンヤ、でここからは終盤にかけてイエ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 イっていう、この一曲のこの一個の振りの中で自分の中でテンションを変えて、まあ、それはみんなにお任せするので、こういう風にやりたいなとかこういう風に踊りたいなっていうのがあればそれを変えて、だいたい1個の中に3つくらいに分けられるので、今も4つくらいあったかもしれないんだけど最低3つくらいには分けられるので、今後このレッスンだけじゃなくて他の先生のレッスン行った時もそうだけど、受けて振りを覚えた時にじゃあちょっと私完璧に踊れるようになったってなったら、そっからこう一曲の中でテンション感を変えてちょっと練習してみるとさらにレベルアップにつながると思うので、そういう練習の仕方もねしてみてください。 OK、 じゃあこの全部を踏まえてあと3回やったらおしまいしましょう。はい、I've been moving, it's a race now. Yeah, they ain't moving at my pace now. Yeah, swear that I just closed the case now. Yeah, I've been working, need a raise. Need my space now. Hey, いいね、いい感じです。もう2回行きましょう。はい。I can hear ya, what you say? Sally, I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Sally, I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, yeah. I've been moving, it's a race now. Yeah, they ain't moving at my pace now. Yeah, swear that I just closed the case now. Yeah, I've been working, need a raise. Need my space now. はい、それではラスト1回通すんですけど、今ね、すごいテクニックとかコツとかをこの1時間通してすごいバーッと説明しちゃったんですけど、最後1回は楽しんでやってください。 OK、
今いろいろ言ったけど、やっぱ第一は楽しむことが一番大切なので、そこを忘れずにラスト1回楽しみましょう。はい、お願いします。I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, yeah, I can hear ya, what you say? Lately I've been working, tell them all I need my space. Yeah, yeah, keep my head down, I've been praying. Talk to God, tell me what I gotta say. Yeah, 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 I've been moving, it's a race now. Yeah. They ain't moving at my pace now, yeah. Swear that I just closed the case now, yeah. I've been working, need a raise. Need my space now, they in their place now. I just put them in their dirt, lay their face down. っていう感じで、1時間ね、バーッと通していろんなことを教えたんですけど、皆さんどうでしたでしょうか。ありがとうございます。すごい聞こえたね、今。すごい盛大な拍手が聞こえたんですけども、はい、こんな感じで今日はアップと振り付けを教えました。このレッスンで終わりにするんじゃなくて、この後自分で動画撮ってみて練習してみたりとか、ノート、ダンスノート使ってちょっと練習に活用してみたりとかして、今後のみんなのレベルアップにつなげてくれると嬉しいです。はい、それでは本日のレッスンの内容は配信終了後からアーカイブ化されますので、復習したい方やもう一度受けたい人は SSDW の公式 YouTube チャンネルをチェックしてください。お願いします。皆さんたくさん受けて、はい、レベルアップにつなげてください。ではこれでレッスンをおしまいにしたいと思います。ありがとうございました。じゃあねー。